初のジュニアセラピスト、人に施すマッサージどうでしたか、京子さん。なんだろう、やる前まではすごい緊張したんですけど、入っちゃった方が自分で施術っていうのは難しいんだなと、黙々とやった方がこれの次はこれだったしとか、あとこう触ったりマッサージしてる間にいろいろ感じることなんですけど、こう会話をし始めるとどうしても意識が二分しなきゃいけないんで、そういう気の方のこうお話を聞きながら自分もするっていうところの難しさというか、そういうことがこれからまだ勉強しなきゃいけないなと思いました。京子さんがおっしゃってたように、やっぱりすごく今日まで緊張がすごくて、ちゃんとできるかなとか心配なんですけど、でもやっぱ入ってしまったらもうやるしかないなって、お話をお聞きしながら、やっていくところでちょっと自分ほぐれてきたというところもあって、すごく楽しんでます。ありがとうございます。ではまた。